去年発生した台風15号による復旧工事に伴い、磐田市内の桜並木が今年撤去されることになりました。撤去されるのは磐田市敷地の敷地川沿いに咲くソメイヨシノ30本です。去年発生した台風15号によって堤防の一部が決壊し、敷地地区に水害が発生したことから、川幅を広くする災害復旧工事などが6月から行われることになったためです。樹齢およそ60年、地域住民に親しまれてきた桜並木の見頃は今週いっぱいで、夜にはライトアップが予定されているということです。